美しく豊かな自然環境に恵まれた私たちの安来市。南部は中国山地に連なる深い緑に覆われ、そこを源流とする清らかな水は飯無川や白田川となって地域を巡り、広い田畑を潤しています。また多くの水をたたえる富部ダムや山佐ダムは今日までおよそ50年にわたり島根県東部へ水を供給する水がめとしての役割を果たしてきました。しかし所有者の山離れや林業の担い手不足などにより、この森林と森林が生む水を取り巻く情勢は変わりつつあります。この番組では安来市内の森林の現状とその森を守り生かそうとする取り組みを紹介します。国土のおよそ7割を森林が占める世界有数の森林大国、日本。安来市もまた総面積のおよそ7割が森林という自然豊かな地方都市です。普段の生活の中で意識することは少ないかもしれませんが、森林はただそこにあるだけでなく、防災や環境保全、水の浄化など様々な場面で私たちの暮らしを支えています。まずはその森林が持つ多面的な機能の中から身近な4つの機能をご紹介しましょう。森林の身近な4つの機能。1、土砂災害を防ぐ機能。森林には土砂災害を防ぐ機能があります。地中に張り巡らされた樹木の根が土や岩を固定して土砂の崩落を防ぐとともに、地面を覆う下草や落ち葉などは土が流れ出るのを抑えています。また地面はスポンジのように雨水を吸い込み、徐々に川へ送り出すことで洪水や浸水の発生も緩和しています。2、森の生態系を保つ機能。日本の森林はおよそ200種の鳥類、2万種の昆虫類をはじめとする野生の動植物の生息や生育の場となっています。このため森林はたくさんの生物の遺伝子や種、生態系を守り未来へつないでいくという地球にとって大切な機能を持っています。3、二酸化炭素を吸収する機能。植物は光合成をする際に空気中の二酸化炭素を吸収し、炭素を蓄えることで地球の温暖化を防いでいます。日本の森林が光合成によって吸収する二酸化炭素の量は年間およそ1億トン。日本の二酸化炭素吸収量のうち9割以上は森林が吸収しているのです。
4、水をきれいにする、水源を守る機能。国土交通省によると、水道の水をそのまま飲める国は世界中で日本を含む11カ国しかありません。日本でこのようにきれいな水が飲める要因の一つは、豊かな森林があることです。森林は雨水をゆっくりとろ過します。またその水に土の中のミネラル分などがバランスよく溶け出すことで、おいしい水を作り出すと考えられています。1、土砂災害を防ぐ機能。2、森の生態系を保つ機能。3、二酸化炭素を吸収する機能。4、水をきれいにし水源を守る機能など、実にさまざまな機能を担う森林。重要なことは、こうした機能を持つ森林は一朝一夕で育まれるものではないということです。安来市に広がる豊かな森林は、決してお金では買うことのできない貴重な資源なのです。しかし一方で、こうした森林の機能を生かし、資源として持続的に活用するためには大きな課題もあります。安来市の森林組合である島根東部森林組合に、市内の森林の現状を伺いました。昔、一昔前までは、山主さんがこう自分で手を入れたりとか、山主さんが様子を、僕らが仕事してる時に様子を見に来られたりとか、山に対して関心を持っておられる方が多かったと思うんですけど、最近はやっぱり高齢化とか世代交代によって、そういう姿もやっぱ少なくなってきて、植えてから手をつけられていない森林というのが結構目立つようになってきたなと思ってます。整備する人間もどんどん減ってきてるんで、これから安来の山はどうなっていくのかなというのはちょっと心配ではあります。こちらは間伐が行われず放置された人工林です。木が密集して生えているため、林の中は真っ暗。また光が差し込まないため、下草が生えず木の根は浮き上がっています。幹も細長いため、こうした木々は風や雪に弱く折れやすいそうです。こちらの間伐が適切に行われている人工林と比べると違いは明らか。人の手が入ることによって森が生き生きとしていることが分かります。木は放っておけば適切に育つわけではないのです。我々が森林の作業で行いますのは、まず木を植えます。植林ですね。植林があって、それから2年か3年の間に下刈りと言いますけども、草を刈ります。これは木が草に負けないような作業なんですけども、それからその次に除伐という作業があります。これは小さな木が、周りの木が雑木が育ってきますので、その木に負けないようにその木を除いてやるという作業ですね。それからちょっと間が空きますけど、今度は間伐という作業があります。これは杉やヒノキを植えて混み合ってきますので、木がこれを間引いてですね、空間を空けてやるという作業ですね。それが終わってようやく、50年から60年過ぎでですね、それぐらいしてからようやく切って出せるということになりますし、それからヒノキの場合はさらに時間が長くかかりまして、60年から80年ぐらいかけてですね、木を育てて出すという作業になっていきます。どうしてそういった作業をするかっていう理由なんですけども、やはり間伐はすることによって木は枝を張ることができます。枝を張って葉っぱを出して、その葉っぱで光合成をしますから、その光合成によって木が大きく育っていく
ということになるわけです。で、木が大きく育つことによって、まあ、根も当然、梁がしっかりしてきますし、それと水分を管理をちゃんと水分を保って、それから光が地表に入るわけですから、その地表に草が生える、そういった下草があって下層植生というんですけども、そういった上の木と下の草と一体となって環境をちゃんと保全していくという機能を果たしていくということになります。多面的機能を発揮するには継続的な手入れが必要だという森林。それでは森林の多面的機能が発揮されない状態になると具体的にどうなってしまうのでしょうか。先ほど紹介した森林の身近な4つの機能を例に見ていきましょう。1、土砂災害が起きやすくなる。島根県は土石流や地滑り、崖崩れといった土砂災害が起きる危険性のある場所が全国で3番目に多い地域です。近年、大規模地震や局地的な豪雨による土砂災害など自然災害の多発化が大きな問題となる中、土砂崩れや洪水を防ぐ森林がその機能を発揮できないと災害の被害はさらに大きくなる恐れがあります。2、森の生態系が崩れてしまう。命の宝庫とも呼ばれる森林にはたくさんの生物が暮らし、お互いに複雑に関わり合いながら生態系を形作っています。森の生物が減少することは共生や食物連鎖の関係にある森以外の生物にも影響します。生態系のピラミッドが崩れることは人を含む全ての命の危機につながっていくのです。3、二酸化炭素が吸収されにくくなる。森林の手入れが不足すると二酸化炭素が吸収されにくくなり、地球温暖化の進行につながります。地球温暖化は異常気象の発生や海水面の上昇、生態系の変化などさまざまな悪影響をもたらします。またそれに伴い食糧問題や人への健康被害など私たちの暮らしに直結する多くの問題が生じていきます。4、水不足のリスクが高まる。近年、地球温暖化の影響で大雨による災害が増える一方、雨が降らないことで水が枯れる渇水も起きています。昨年の夏には新潟県、福島県と長野県の一部などで水不足が起き、農作物にも大きな被害が出ました。森林は大量の水を保ち水源になるため緑のダムと呼ばれます。森林が荒廃し木々がなくなると降った雨は泥水となって地表を流れていってしまいます。水を貯めることができず水不足のリスクが高まるのです。このように森林の多面的機能が発揮されないと、さまざまな場面で私たちの暮らしに深刻な打撃を与えます。安来市の豊かな森林、そして安心して暮らせる地域社会を未来へつなぐため対策が求められているのです。では森林を守り生かすために今何をすべきなのでしょうか。
島根大学生物資源科学部で森林について研究している高橋恵里奈准教授に伺いました。今全国的にも杉ヒノキ人工林というのがたくさんありまして、それで杉ヒノキ人工林というのの手入れ不足のものが増えています。その手入れをしていくということが第一なんですが、その中でもグラ科の森林については実際ある程度切って、他の例えば広葉樹とか違う樹種のものを混交させて、いろんな種類の木が混ざっていくような、そんな森林を作っていくことも必要になってくるのではないかと考えています。というのも杉のような木というのは地の中のですね、窒素分のような養分を使うことが難しくて、その窒素分は川に流れていくと言われています。しかし広葉樹などはその窒素分を利用することができまして、森の中で窒素分が循環するということになります。そうなりますと海や川に流れていくような窒素分が少なくなりまして、水質の浄化にもつながっていくと考えています。高橋准教授のお話の中にあった森林の最上層である林間層で針葉樹と広葉樹とが混ざり合っている森林を針広混交林と言います。島根東部森林組合では令和6年度から島根大学と連携のもと、新たな手法での針広混交林施業を始めます。現在私どもの組合は2年前からですね、産学連携の取り組みをスタートさせております。産学連携といいますのは、島根大学が近くにありますので、島根大学の先生方にいろいろな情報や知識やそういったものを、我々の業務、森林業に生かしたいと思いまして、お願いしているわけです。その中で今取り組んでおりますのが針広混交林という施業ですね。森林山作りの方法なんですけども、針広混交林というのは針葉樹と広葉樹と同じ山に植えて木を育てていくというやり方でして、これにはいろいろと効果が、いろんな効果がこの頃分かってきてですね、取り組みが少しずつですが広がりつつあるという状況なんです。そして安来市役所でも森林を守り生かすためさまざまな取り組みが行われています。3つの取り組みを例にご紹介しましょう。1、林業 DX の推進。令和5年度、安来市は島根県が人工林資源が充実した森林エリアとして設定した上吉田町の森林およそ120ヘクタールで無人ヘリを使ったレーザー計測を行いました。また同時に小型プロペラ機でのレーザー計測により市内全域の森林の地形と森林資源の解析も進めており、これらは森林の地形や資源量をデジタルデータ化することで森林の管理を効率化しようというものです。なお島根県では行政と林業事業体がインターネットを通じて森林情報を共有する森林クラウドを構築しており、安来市もレーザー計測で得た森林データを森林クラウドで共有する予定です。2、安来市産木材の利用促進。安来市は安来市産の木材の利用を促進するため市産木材利用促進補助金を令和3年4月に創設しています。この補助制度では安来市内で安来市産の木材を使った住宅などの工事を行う際、1戸あたり最大30万円の補助金を交付します。対象は市内に住所を持つ方か、新築やリフォームを機に安来市へ移住する予定の方です。
この補助金は令和5年12月末までに新築15件、増改築1件、リフォーム5件の合わせて21件に交付されています。住宅などを新築、増改築、修繕またはリフォームされる方はぜひご検討ください。3、森林経営管理制度の推進。森林経営管理制度は令和元年度に創設された国の制度で、手入れの行き届いていない森林について市町村が森林所有者から森林の管理の委託を受け、林業経営に適した森林は地域の林業事業体に再委託するとともに、林業経営に適さない森林は市町村が公的に管理するという制度です。この仕組み作りにより、これまで手入れがされていなかった森林の整備が進むことで、森林が有する土砂災害防止や水源環境、木材生産など森林の多面的な機能を十分に発揮させることが可能となります。森林は地球温暖化防止や水源の環境といった多くの役割を果たしています。一方でその森林も適切に整備されなければ本来発揮されるべき役割を期待することができません。そこで平成31年3月に森林環境税及び森林環境譲与税に関する法律が成立し、森林整備に必要な財源を安定的に確保する仕組みが作られました。安来市では令和元年度からの4年間で合わせて1億円余りの森林環境譲与税が譲与され、令和5年度は3500万円余りが譲与される見込みです。安来市ではこの森林環境譲与税を活用して林道や森林作業道の整備、植林とその保育、安来市産材を使った住宅工事などに補助金を交付する形で森林整備を支えています。また令和5年度は林業のデジタル化を目指した林業 DX 推進事業も進めています。森林環境譲与税は国が全国すべての都道府県と市町村に配分するもので、令和6年度に配分される森林環境譲与税の総額はおよそ640億円と見込まれています。また市町村では県が策定する地域森林計画に適合する形で、地域の実情に合った森林整備を推進するための業務や方法、規範などの考え方を定める市町村森林整備計画の策定が義務付けられています。この計画は森林法に基づき10年を1期として5年ごとに策定するもので、安来市では令和5年4月1日から新たな計画期間が始まっています。安来市の森林整備計画では、健全で活力ある林業を育て、切って使って植えて育てる、いわゆる循環型林業の実現を目指しています。安来市はこの計画に基づいて木材生産の促進、林道作業道の整備、林業の担い手の確保など森林整備に必要な対策に取り組んでいます。安来市は全体の面積が4万2千ヘクタールであります。そのうちの 70.1%、 およそ3万ヘクタールが森林面積となります。森林のうちには杉やヒノキなどといった人が植林した人工林、それが1万3000ヘクタール以上に上り、その比率としては県内平均より高いのですが、人工林の多くは植林してから50年以上が経っておりまして、伐採時期を迎えておりますが、伐採を進めながら
伐採跡地に再び植林して森林の若返りを図っていかなければなりません。しかし森林は所有者が細かく分かれておりまして、森林の境目が分からない森林も多く、そしてまた所有者が分からなくなっている森林も増えつつあるので、効率よく林業を行うことが難しくなっているのが実態であります。適切に森林を整備していくためにも、森林の境目を明らかにしつつ効率よく林業ができる環境を整えないといけません。安来市としてもそのための施策をしっかりと進めていきたいと考えております。安来は古くから森と水の恩恵を受けて発展してきました。それはたたら製鉄でわかるように、たたら製鉄には上質な炭がたくさんいます。そしてそれは森林から生まれる炭であります。大きな森林があってこそたたら製鉄が発展したと思っております。そしてできた製品は安来港から北前船を中心にして全国に発信された、そういった歴史があります。安来の町の発展にはこの森林が重要な役割を果たしてきたという歴史があります。森と水を守ることは安来の文化と伝統を守ることだということにつながります。日々当たり前に目にする青々とした安来の山並み、先人が植え育ててきた森林は静かに成長を続け、さまざまな形で私たちの生活を支え続けてきました。この森林を守り生かすために、改めて今何が必要なのでしょうか。やっぱり春夏秋冬いろんな山の魅力があるんで、そういった魅力をたくさんの人に知ってもらいたいというのがあるんで、山に携わる者がいろんなやり方で発信して山に関心を持ってもらえるようになればいいなと思います。まずは航空レーザー計測などにより森林の正確な情報を集めて見える化することだと考えています。私たちは将来を見据えて現在取り組んでいる施策を着実に実行していきたいと思います。林業の果たす役割はいろんな面で私はこれから可能性があるというふうに考えております。とにかく新しい可能性を秘めた産業だというふうに捉えておりますので、そういった視点でですね、やはり森林組合という組織をですね、前向きに基幹産業として育てていきたいというふうに考えております。まずは市民の皆さんに森に目を向けてもらうことだと思っています。気仙沼の畠山さんという方は、森は海の恋人運動というのをされてきまして、市民の目が森に向かい、そして海を良くしたという経験をされています。それと同じで、安来市でもですね、皆さんに森に目を向けていただいて、そして森を良くしていく活動にぜひ参加していただきたいと思っています。森は100年かけて育ちます。森を守り健全に育んでいくためには、我々はブレずに絶え間ない努力を続けていかなければなりません。そして森が果たす役割とその価値を広く市民に知ってもらうこと、それが全ての始まりになると思っております。安来市の総面積のおよそ7割を占める森林、この森林という大きな資源に多くの人が気づき関心を持つことが、明るい未来を作る第一歩なのかもしれません。